さやぐるがあ、ミスター配信中や今。もうちょっと可愛いくしゃみすればよかった。くしゃみ可愛いっすか？いや、もうちょっと可愛くくしゃみできるよ。今ので可愛いんやったらもうびっくりしちゃうかもね。レルが配信用のくしゃみをしてしまったらびっくりしちゃうかもね。